FM Osaka. Osaka. 7月12日金曜日夜8時になりました。こんばんは、あかねクラブ FM 大阪のスタジオから、ダンスチームアバンギャルディをプロデュースしている振付師あかねがお送りするんだっつーの。はい、よろしくお願いします。はい。アバンギャルディですね。セカンドワンマンライブ宣戦布告無事完走しました。はい。このあかねクラブでもね、たびたび告知させていただいてました。宣戦布告。おかげさまでね、大阪公演もね、満席御礼、満員御礼か。はい。ありがとうございます。たくさんの人に見に来ていただいて、本当に最高に幸せでございます。はい。参戦してくださったファンの皆さんも、めちゃくちゃお疲れじゃないでしょうか。はい。でもなんかね、寂しいなーみたいな。2ヶ月半ぐらいちょっとツアーは続いたので、なんか、こうね、寂しいなーっていう気持ちもやっぱり皆さんあるみたいなんですけれども、はい。続きね、アバンギャルディもガンガン活動していきますから、皆さん、引き続き応援よろしくお願いします。はーい。いやー、でも本当にね、ちょっとなんか一段落したって言ったらあれやけれども、ちょっとこう、ガーってこう、なんていうかな、突っ走ってきた2ヶ月半だったので、こう、よし、終わったぞっていう気持ちもありますね。うん。まあ、ただまあ今月もまた海外でのライブもありますし、まあ私もね、いろいろちょっとこう、ビッグな仕事もね、あったりするんで、ちょっとまた皆さん、報告させてください。ビッグなお仕事を頑張ってくるよ。はい、そんな気持ちでございます。はい、ということで今週のあかねクラブはですね、アバンギャルディのおかっぱトークで、まあライブのいろいろあれこれだったりね、メッセージもご紹介させていただきますので、よろしくお願いします。そして、新入部員候補連れてきましたのコーナーもございます。そして、番組のどこかで、また雛川淳二さんからのメッセージ届いちゃった去年に引き続きだ。怖いよー。大丈夫かな。まあもうでも夏やからね。夏といえば雛川淳二さんですから。はい。ちょっとどんなメッセージが届いてるのか、お楽しみに。はい。ということで、じゃあ今日の1曲目いこっかな。さあ何しようかな。先日というか、そう、先日だ。今週か。コロッケさんの、はい、ライブに行ってきました。はい。我らの師匠ですよ。もう師匠と呼ばせてください。アバンギャルディの師匠です。コロッケさんがね、ライブされるということで行ってきました。もう、めっちゃ勉強になりましたね。やっぱり。なんかライブの作り方とか、なんかこう、ずーっと楽しかった。とにかく。ああいうライブ作っていきたいなって私も思えたし、なんか、常に進化し続けてるモノマネというかもうエンタメをね、見ましたよ。はい。まあちょっとこの刺激受けたということでね、まあここでもコロッケさんいろんなモノマネしてたけど、金八先生が3人出てきたんですよ。で、なんちゃら、うっせぇわとか言い出して、で、揉め出して、で、うっせぇわって歌い出したんですけど、なんかみんな、なんやろ、あんまうっせぇわみたいな早い歌慣れてないんか、3人ともずれまくりで、なかなか面白かったですね。最初の入りもなんか失敗しちゃって、もう一回とか言って。じゃあ、アドさんのうっせぇわ流しましょう。コロッケさんのうっせぇわってすごくないですかだって。どういうこと？今週日月でアドさんライブジョーホールでやるということでね、私見に行ってきます。どんなんか楽しみ。はい、じゃあ聞いていきましょう。アドでうっせぇわ。FM 大阪あかねクラブ振付師のあかねだっつーの今週のおかっぱトーク、間違えた。アバンギャルディのおかっぱトーク。はい。始まりました。今週の、アバンギャルディは誰でしょうか？自己紹介お願いします。はい、親です。準レギュラーです。久々やん。久々です。準レギュラーとか言うてるくせに。剥奪されそう。されてるやろ、もう。
正式に。次やろ、2ヶ月ぐらい来てへんやん。何やってんのよ。でも17人おるからそういうのもあります。ないだろ。はい、そして、どうぞ。ういです。お願いします。はい、お願いします。君の方がね、来てるよね。もしかしてうん。そうキンキンで。あ、確かにでも最新とかいう話したらそうかも。そうだよ、君は全然来てないんだ、最近。そうかな。何をやってるんだ。ラジオ担当。剥奪です。ということで、先週ですか？先週ね。うん。大阪の、アバンギャルディのセカンドワンマンライブ宣戦布告、千秋楽終わりました。はい。終わりました。終わりました。これでだからこれにてツアーは終了したということでございます。もうこのラジオではなかなかあんまり中身などは言えていませんでしたが、はい。ネタバレが解ついに禁ですね。まあね、ネタバレっていうほど別にその大したことないんだけどさ、やっと喋れます。やっと喋れるほどのものないんだけどさ、もう。まあでもまあね、このラジオを聞いてくださる人たちの中で、まあアバンギャルディのライブは見に行ってないという方もいらっしゃるから、まあ実際どういうライブやったんかっていうのをね、はい。喋らせていただきますけれども。はい。まあダンスももちろんありながら、今回も、映像だったり、そして MC だったりとで、まあライブが進まるわけですね。だからダンス以外もありつつの1時間半でございました。うんまあでもダンスが主にっていう感じですけど。で、まあ、今回はですね、宣戦布告というテーマだったんです。で、まあなんか宣戦布告ってなんか何の意味かなっていうようなことだったと思うんですけれども、はい、とあるドラマを、まあ、パロディっていうぐらいそんな近かったかどうかは謎やけど、カバーみたいな感じでさせていただきました。ファーストワンマンの時はですね、女王の教室。でもあれはですね、もうどうしても私がやりたいということでやったんでございますが、はい、今回はですね、なんと、花より団子。はい。もうラブストーリーですからね。はい、こちらのラブストーリーをですね、アバンギャルディ風にやらせていただきました。はい。で、だから、宣戦布告ってどういう意味かというと、主役の牧野つくしのね、決め台詞、宣戦布告よってね、道明寺司に言う、セリフから取りました。はい。だからメンバーの皆さんも、まあ最初にこの内容を言うまでは、残っちゃって思ってましたよね。はい。勝手にね、タイトルが発表されてて、何これみたいな。そっちでしたもんね。そうだね。ドラマとか聞かずに。そうそう。なんでってどういう意味ってなってたと思うんですけど、花壇から来てたということでございます。はい。まあだから今回花壇ということで、じゃあ、牧野つくしは誰なんだ？じゃあ F4 は誰なんだみたいなことはありました。はい。はい。誰でしたか？誰でしたか？つくし役が、セイラちゃんですね。はい。牧野セイラという名前でやってましたね。だからちょっとまあ、つくしはまあ貧乏な少女なんで、まあそう貧乏な感じもちょっとこう、ボロボロの制服着たりとかね。そうして、やりましたね。はい。で、気になるのが F4。まあ道明寺ですよね。はい。誰になったかということで。それは、長野さん。はい、長野という、はい、キャラが強めの子が、強すぎましたよね。強。はい。でもだからその、あとの F4 もまあ誰かも分からへんけど、ぐらい、ほんまに1秒2秒ぐらいしか出てないけど、まあ、まあ一応ね、まあ F4 としてやってましたけど、はい、でもやっぱ長野さんのね、そのまあ、道明寺姿がね、結構インパクトあったかなと思って。そうですね。はい。で、なんといっても、やっぱ一番結構ここは重要だなと思うのが、花沢類ですよね。スペシャル花沢類誰になるってなって、どうしようって考えたんですけど、やっぱり、癖強くないとダメだよねって、道明寺に勝てるぐらい強くないとダメじゃないっていう話になりまして、はい、で、ちょっとゆりやんさんをオファーさせていただきました。ゆりやんさん。はい、ゆりやんレトリーバーさんに、なんと、花沢類をやっていただきました。はい、やっていただきました。はい。どうだった？みんなびっくりした？びっくりした。びっくりした。そうなんですよね。ほんまにゆりやんさん
まあ、心よくはい OK してくださったんですけれども、私はでもゆりやんさんの振り付けをしたことがあるんで、うん。忘れてませんか皆さん。私は覚えてあ、本当ですか？いや私、飛んで埼玉という、忘れてるわ。はい。映画の振り付けをやらせていただきましてですね。はい。飛んで埼玉の、琵琶湖、まあ、滋賀編のね、やつやりました。で、ゆりやんさんもそこに出演されておりまして、はい私も出演しまして、同じパートで、何役でした？私は蓬莱くんという役でした。蓬莱くん。まあゆりやんさんはなんていう役だったかちょっとわかんないですけど、工場の、労働者、うん。ゆりやんさんが A、で、あかねが B。あ、労働者 B じゃなくて、蓬莱くん。でも一応、蓬莱くんっていう名前なんですよ。一応ね、あった。あったんですけど、はいまあ A と B でやらせていただいたっていうのもあって、ゆりやんさんももちろん、はい、知ってて、で、ゆりやんさんはよく、だから私たちのそのユニフォームの、こんにちは T シャツとか、番組で聞いてなさってたしたよね。そうなんですよ。テレビでも来てくれてたりとか、まあでもゆりやんさんがね、アバンギャルディのことも知ってくれてて、で、ゆりやんさんも AGT、アメリカズゴットタレントの先輩ですからね。はい、大先輩。そうですよ。もう一番初めにね、一番初めにっていうか、なんやろ、お笑い枠でっていうか、めちゃくちゃぶちかましてましたから。で、そこからね、ゆりやんさんをオファーして、ゆりざわるいという役をやっていただきました。はいどうでしたか？おもろすぎましたね、撮影中。どうよ。ドラマ仕掛け仕立てなので、映像の合間の映像にゆりやさんが出演していただいたっていう形なので、まあ実際に踊ったりとかではなくて、映像出演っていう感じなんですけれども、ねもわかったな。うネタをふんだんにしていただきました。はい。本当に。もう知ってる。はい、ネタ全部知ってるっていうやつをね、やっていただきまして、それこそ授賞式でのスピーチとかね、そう、英語喋ると、喋るやつとかもやっていただいて、で、まあ、もうまあ、7公演したんですけれども、全部受けました。受けてたな。ほんますごかった。うん。まあ、だから特に大阪の最終の公演なんか、ほんまに受けてたから。受けてましたね。うん。出てきた瞬間にもう大笑い。っていうぐらいすごかった、ね。動くたびに笑い。ゆりやんさんも出ていただいたりとか、まあ、あと、赤坂さんっていう、夜も引っ張れの赤坂さんにもね、はい。出演していただいたりとか、まあ本当に超豪華ゲストも出ていただきながら、アバンギャルディもいろいろ今回も、新しい、まあ、ネタもね、出しながらやりました。はい。どうでしたかお二人は何にチャレンジしたんだい今回、じゃあ、ういさんは何やったのでもって何って感じだけど、初めて、ライブで、マイクを持ちました。私は。マイク持った私、MC よね。挑戦したんだはい。どうでした ?MC やってみて。やっぱり、難しいなって分かってたけど、難しかったんですけど、でも、一つ分かったことは、なんか、そのまま、やるのが大事なんだなって。自然体だけど。そう。そうやな。まあなんか一応アバンギャルディのライブで、しかもアバンギャルディなんて別に喋ったこともないような、まあ、素人集団なので、しっかり台本を決めて、本番前に何回も飯の練習するからね。で、プロデューサー陣で見て、ダメだ、ああだ、こうだってね、言われながら、何回も同じことするから、でそこでやっぱだんだんと台本チックになってくるっていうか、でもあれやって芸人さんたちは、何回も同じエピソードを初めて言うように言うわけよ。確かに。すごすぎほんないまにすごい。だから、まあ、新鮮さがどんどん欠けていくというか、回を重ねるごとにね。だからそれを、まあだから自然体にやるのがやっぱすごい大事なことっていうのは学んだ。そうです。すごい。でも、いい経験なんだはい。よかった。それを活かして頑張って。はい。でおやさんははい。おやさんは何やった私は何やっネタではまあ、21とそうですね。懐かしいけどね。21で、で、21風に
まあ暴れたりとかしてましたけど。やりましたね。うん。どうでした？どうでしたファーストの時も、うん。ファーストライブの時も、K-POP 枠みたいなので、そう。ちょっとなんかいかつく、やってきました。ギラ衣装で踊るみたいなことを、ちょっと今回は、21さんの曲でやらせていただいたんですけど、なんか納得いってないような感じですけど、納得はいってないんですか？でも前回のそのビッグバンさんの曲でやった時は、あかねさんに振り付けを、ほとんど考えていただいたりとか、ちょっと手助けをいただいたんですけど、今回は結構ほとんど自分たちメンバー4人いたんですけど、4人で考えて、何がおもろいかなって言いながら、なんか結構側転とか、ちょっとふざけた馬跳びとかを振り付けに入れ込んだりとか、そういうの。まあね。ですかね。おもろいかどうかはちょっとわからん。わかんないけど、笑ってもらえてるかちょっとわかんないけど、自分たちなりに面白いと思うのをやってみた。なるほどね。で、まあちょっと実はおやすさんに、メッセージも届いてて。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと紹介してみようかな。お願いします。ラジオネーム、高槻市の高槻のプレイヤーさん。ありがとうございます。はい。あかねさん、こんにちは。と。あかねクラブ、いつも楽しみに聞いてます。大阪セカンドワンマンライブ見に行きました。ありがとうございます。ありがとうございます。でですね、ここですね。ライブを見ていた中で、私は、親さんのダンスに見入ってしまいました。いいな。それは、親さんがわかりやすいからです。なんかもう前回もそういうのありましたよね。ディスってるわけではありません。やってない。ディスってるだけ。まだそんなん別に。カツカでちゃんとそれを。ディスってるわけじゃありませんっていうのやめてください。いや、だから勝ってんだから、それは。はい、親さんがわかりやすいすぎて、ディスってるわけじゃないんだ、まず言ってくれてます。はい。他のメンバーの中で、小柄な親さんが、ガンガンに踊っているのを見て、舞台映えする子だなと素人目ながら感心しました。ありがとうございます。衣装変わっても、親さん分かりました。これからも素晴らしいダンスを見せてほしいですっていう。ありがとうございます。でもなんか分かりやすいって。ディスってるわけではないし。わけなんだ。かかるね。別にね。じゃないですか？ありがとうございますですよね。ちょっと、来ないのあれがいらなくないですか？ね、けど返してたから。そうですか？ディス、なんやろな、ディスってる。そうですね。ちょっと私には伝わりかねるというか。ですよね。わかりやすいでよかったよ。はい。それは。ありがとうございます。でも、ガンガン踊ってて、舞台映えする。はい。めっちゃ褒めてたですよね。何も。なんだけど、その前に、決してディスってるわけではありませんって聞かれてます。なんか。はい。衣装変わってもおやすさん分かった。わかるか。なんででしょうね。でも、何を言いたいですかこのプレイヤーさんは。ちょっとおもろすぎます。おもろすぎさんでご紹介させていただきました。でも、舞台映えするとかすごい褒め言葉で。そうだね。ありがとう。そうですね。はい。すぐ見つけてもらうのいいですね。はい。ない好きじゃないかな。ちょっと、ルイさん怪しいです。なんか今の言い方、怪しい。でも、これをニヤニヤ読んでるあかねさんも悪いですね。なんでやめっちゃ嬉しそうに。なんでやいや、収録始まる直前も、これ読む。いや、ちょっとおもろいな。ひどいなねや、なんか、よかったじゃん。だから、なんか、しっかり声伝わってる。そうですね。名前覚えていただけただけそうだよ。すごいありがたいです。だから、親さんじゃなくて、親さんって言わないと。これ。いや、親さんっていいですね。別に。親さん。そうなんや。でもメンバー紹介されるところで、キャッチコピーみたいなの書かれてて映像で。で、まあなんか、何々役をやってた、何々みたいな感じの書かれてたりとか、まあ、顔芸がナンバーワンとか書かれてたりするのかで、おやすさんのキャッチコピーは、おやすさんと呼ばないで、おやって出てたんですよ。それは、私が、そういうわけじゃないです。こっちの制作陣が考えたんやけど、で、それ書かれて
るので、はいいの一番に、ファンの皆さんが、おやっさんって呼んでましたよっていう。はい、おやっさんでちゃんと呼んでくれました。はい。一回でもラジオで親ちゃんって呼んでくださいって言いましたよ。だから、そこから、おやっさんって呼ばないでっていうのが、やっぱりおもろすぎるよなってなって、はいちょっとでもそのキャッチコピーにそう書いたらですね、はい。ちゃんとやっぱファンが、おやっさんいや、受けてたんやったら、大嬉し声でいですよ。叫んでました。ありがとうございます。はい、分かってるなと思って。さすがです。はい。で、まあ、ちょっとね、この後メッセージいろいろ紹介したいんで、はいじゃあ一曲ちょっと流していただきましょう。はい。じゃあ、おやすさんから。はい。はい。何の曲かけるいつもの昔のドラマシリーズね。はい。復活というか、長くやってないからね。久しぶりに思い出してください。うんでまだ2話目なんですけど、あ東京ラブストーリーを見始めました。大好きやわ。見たことあるあるありますよなはい。私は初めて、アンチ。そう見たんですけど、そう見たんですけど、まあ、昔から、好きなじみのある曲やけど、改めてドラマと重ねると、いい曲だなーって思ったので、紹介させてください。はい。小田和正さんで、ラブストーリーは突然に。ちぐちゃん FM 大阪、あかねクラブ、振付師のあかねです。今日のおかっぱトークは、親アバンギャルディとウイアバンギャルディが来ています。お願いお願いします。さあ、ここでメッセージをご紹介させていただきますけれども、今週もたくさんいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。毎回ほんまにめっちゃ送ってくださるんですよ。おーメッセージ。だから紹介できてないのもたくさんあるんだけれどもね。はいちょっと、できなかったからと言って、諦めないで、何回もね。はい、送ってください。はいお願いしますよ。じゃあ今日は、まずこの方から、ラジオネーム、吹田市のなるみあぶりさん。ありがとうございます。はい、メンバーの皆さん、あかねさん、こんばんは。ワンマンライブ宣戦布告、無事に千秋楽を迎えられ、誠におめでとうございます。ありがとうございます。この方、なるみあばディさんはですね、福岡、広島、大阪、昼夜の4公演に出場したということですよ。すごいですね。東京以外はもうすべて、名古屋と東京以外すべてが、すごいありがとうございます。はい。どの公演も素晴らしい公演でした。特に、オーラスの大阪夜は最後の最後で観客のスタンディングオベーションと、メンバーのうるうる顔に涙腺が崩壊して大泣きしました。ありがとうございます。と。さて質問です。はい。妖怪ウォッチのコーナーに登場した妖怪たちがめちゃくちゃ面白かったんですが、中に入るメンバーはどうやって決めたんでしょうか？メンバーの規模を募ったのでしょうか？教えてくださいということです。はい。妖怪ウォッチというナンバーがありました。はい。ヨーデルヨーデルね。はい。妖怪体操でございますよ。はい懐かしい。自分たちは子供の時から一生懸命見てたんでしょ？それ。そうですね。そうですね。見てないまあ私そういう、なんて言ったらいいんやろ。着ぐるみとか言っちゃった。でもなんかそういうのが好きなんですよ。なんか着て、なんかちょっとへんてこな動きしてたりとかしてるのがすごい好きで、だからその決まりがないっていうか、ハプニングが好きなんで、このラジオでもたびたび言ってんだけど、ハプニングが大好きなので、だから変な予期してないところでこけられたりとか、予期してないところで、まあなんか全然違う方向行っちゃうとか、そういうのが好きなんですよ。中に入ってたのは、ウイさん入ってましたね。はい。いましたね。はい。何役やったっけ？ジバニャン。ジバニャン、本物や。メインです。メインですね。そうメインキャラや。そう。でもそのジバニャンはどうやってるかっていうのはちょっとまあ見に来てきた人たちがまあびっくりされたかなと思うんですけども、結構人間っぽい。言ったらあれなんだけど、シルエットが人間シルエットで、ちょっと怖い感じだったんですけど、はい。まあなんかまあ中に入るメンバーどうやって決めたっていうところで言うと、まあ私がちゃんと全部メンバー選んでるんだけれども、はい。このやってる中で、うまい下手とか、やっぱありまして、あ回もちょっとそういうのをやった時に、この子うまいなとかいうのは、そのまま、なんていうんですかね。はい、入っていただいたというちか。なみにウイさんはどうやったんですか？めちゃくちゃうまいです。うまいんですよ。めっちゃうまいですよね。もうなんか、なんやろな。なんかすごい。ほんまに。ゆるい感じが。プロ。喜んでいいんか何なにも言ってないけど、それできるんやっていうところで私はもうほんまにすごいなと思ってました。
うん。めでとうございます。ありがとうございます。でいいんかそうなんなで。す。めっちゃ上手なんで、うん。そうだけどね、まあ、ただだからもう一人めちゃくちゃ上手いなって思う子がいて、それは、アイムさんですけど、入れなかったね。今回は221チームでそう私と同じチームだった。そう、でもほんまはめっちゃ上手いな。アイムめっちゃ、わかるやろ。確かに、何そう。と思ったらうまいってわかるなだ。からまあちょっと、まあ、このシリーズは私大好きなんで、ちょっとまたいろいろ変化してやっていきたいなっていうのがね、思ってるとこはあります。慣れたらあかんね。そうそう、慣れたらできないんだよな、あれがな。うん。まあでもなんか、すごいんですよっていうことで。まあメンバーは私は決めてます。はい。じゃあ次。ラジオネーム、大阪市中区のさとちゃんさん。ありがとうありがとうございございます。ます。はい。私にとって初ライブである、千秋楽、大阪昼夜公演、娘たちと参戦しました。おー、ありがとうございます。最初から最後までパフォーマンスの凄さ、面白さ、可愛らしさがあり、ワクワクが止まりませんでした。おー、はい。まあ、このアバンギャルディのライブは、ほんまに、どの世代も絶対刺さるとうん。思うんです。はい。そう、他にもここには書かれてないけども、TRF とか。うん。まあ、うちらも世代やって思ってるけど、30代の人も。でも、40代なんかもめちゃくちゃ多分、うわーって TRF めっちゃ聞いてたっていう人も多いやろうし、そう。だからそういう各世代の人にハマるっていうか、あ、これ懐かしいって思ってもらえる曲を選曲してね、あーやりました。はい。で、この佐藤ちゃんさんは、やはりノナ・ヒューストンが圧巻でした。はい。ノッサンがね、我らがノッサンが、ホイットニー・ヒューストンやりました。はい。はい。でもまあ、ノッサンは、福岡と広島ではですね、ジュディ・ヨングやりました。だから、こうね、いつも彼女はいろいろできるんで、二ネタ用意してて、そのお客さんの感じ見てどっちにするっていうのを決めてたんですけど、はいまあ後半はもうやっぱホイットニー・ヒューストンがやっぱ人気やからっていうことで、ほとんど。だけど、福岡と広島しか見てない人とか、まあ福岡、広島見に行けてない人たちは、ジュディオンが見れてないし、そうですよね。逆に言ったら、ホイットニー・ヒューストン見れてない人もいるということなんですよ。まあだからまあ、何回も来てくださる人にとってはもうね、確今日どっちやろうどっちやろうって楽しいとこありますよね。はい。で、この、佐藤ちゃんさんも言ってくれてます。いろんな世代が共感できるライブ、あかねさんさすがですと。で、なんとこの方、途中の発射プレゼントをゲットしました。おーこの、バズーカでね、はいプレゼントをこう飛ばしてるんですけど、そちらをゲットされたと。もう私もウィもうん。バズーカ学会をやりましたんでだ、った。どっちかのやつかもな。うん。でも、このね、最後のスタンディングオベーション、親子で泣きましたと。わあ、ありがとうありがとうござい言っます。てくださってます。もうこうやって親子で来てくださるのやばくないですか、うん、うん嬉しい。嬉しいよね嬉しいどうでしたおやすさんは。ファーストライブの時よりもやっぱり規模感もはい。でかくなったし、すごい公演数もね、倍以上させていただいて、はい。ファンの方の温かさとか、うん。熱とかが、そうだやっぱりすごく、なんやろ、直に伝わってきそうて、だね。めっちゃ熱くて、いいライブにできたんかなってうん思いましたね。はい。なんか本当それこそアバディの皆さんと作り上げたライブって感じはね、うんしましたね。まあバディのリアクションあってこそのライブというか、確かに。なんか他のアーティストとはまた一味違ったうんライブそうそう。かなって思います。それは思いましたね。ルイさんは。あかんな、なんかちょっと伝えたいこと伝わるか分からんけど、ん。ほんまに、見に来てくださってる方がおらんと頑張れへんっあていうかう、んうんうん。言ってたんですけど、みんなと。うんうんうん投資リハーサルとかうんと本番、うん。ほんまに違くて、なん違か、頑張ろうって思っても、うん。まあ、例えば投資リハ100頑張れたとして、うん。本番出たらほんまに、うん。レベチ、もう1000ぐらい出せません出せるし、なんか、体力も残るよな。そう、ねそう、そう。終わった後に、やっと、あ、自分、疲れてる。疲れたっていうか、もうこう、動けへんってなるけど、うん動けてないよまだアンコールとか、もう、ねもりもり。もりもりやなもりもり。そうなんだ。だから、なんか、皆さん1000円。できるんだね。ははい。今日は以上になるんですけど、またね、ちょっとはい、どんどんまだまだ話したいことあるんで、
引き続きメッセージや質問を送ってください。で、もうまたね、台北の方に行きますから。はい。来週には、香港にも行くんだ。そうだ、もう来週来ですよ。で、まあ、香港のライブは、海外ライブということで、ちょっとやっぱり日本のライブとは違う内容になってますから、はい。ぜひちょっとね、日本の皆さんも見来てほしいな。楽しいですね。もちろん日本も、このライブ楽しいんやけど、はいなんやろ、もうみんな開放的度はやっぱり海外の方が圧倒的そうな。ですね、リアクション。やばいもん。やばい。声が、すごいから、うんキャーとかさ、うん。うわーとか、なんちゃらーみたいなのがもう、すごいね。全員が恥ずかしさとかゼロ。みんな叫震えますよそう、触れる。うん地響きするから、あれをちょっとね、みんなも経験してほしいよね。はいぜひぜひ、とはいいうことです。はい、それで、香港のライブは、 7月の21日はい、に香港ではい、ライブします。ライブします。タイトルは、Shall We Dance? ぜひ、来てください。お願いします。はい。そしてですね、アバンギャルディのポップアップストアが、震災橋パルコ。期間限定オープン期間限です。定でオープンアバンギャルディさん、しておりますポップアップ。震災橋パルコでは、7月12日、今日や、今日。今日から7月15日月曜日までおいになってますので、はい、ぜひお急ぎください。めちゃくちゃ可愛いグッズが売っておりますので、はい皆さんぜひ、ぜひ、ぜひ、ゲットしてくださいゲットしてください。お願いします。お願いします。はい。で、まあ、また9月にはね、韓国に行ったりとか。そうだ。あと、これもや、アバンギャルディ初のファンクラブイベント。こちらは大阪は12月14日土曜日。で、東京の方はクリスマス25日の水曜日でございます。はい。はい。まあ、ファンクラブイベントもね、どんなんするかな、みたいな感じなんだけど、本当に距離の、ちょっと近いというか、ちょっとほんまにちっちゃめのホールで、うん。みんなが楽しめるようなイベントにしたいなと。楽しみ。楽しみですね。何するんやろ。何するんか、まだ何も決めてません。はい。あとですね、これ、アバンギャルディセカンドライブ宣戦布告、こちらのセカンドライブをですね、5月24日金曜日に LINE キューブ渋谷で開催した東京公演の模様をですね、テレビ初独占放送ということでございます。TBS チャンネル1というので、8月24日土曜日、午後9時オンエアでございます。はい。はい。またね、これをちょっとこう見ながらメンバーもね、実況とかしてきたらいいなと思ってます。前回に引き続きね。はい。なんで皆さん TBS チャンネルのご準備もよろしくお願いします。はい、ということで、いろいろ告知もさせていただきましたけれども、引き続きアバンギャルディね、ライブツアー終わっちゃったけども、応援のほどよろしくお願いします。お願いします。はい、ということでございました。じゃあ、最後にういさん。はい。じゃあ、リクエストソングお願いします。最近、お父さんに教えてもらった元気が出る曲をみんなに聴いてほしいなと思います。はい。ケレンミさんで世界。ということで、今日のアバンギャルディのカッパトークは、親アバンギャルディとウィアバンギャルディでした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。